ミートピア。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 はい、どうも、ウルです。それじゃあね、今回もね、ミートピア、ゲージメン実況やっていこうかなと思います。いやね、どうも皆さん、元気ですか？私はすこぶる元気ですよ。まあなぜ元気かってね言うとね、まあね、やっと風邪が治ったんですよ、フルで。キャッじゃないよ、まったく。いやね、石さや、石さや羽根、言いずれダメだな、お前は相変わらず。怖かった。まっちゃん様とよそ者、誰がよそ者だよ。助けてくれてありがとう、いいんだよ。気にすんなよ、俺にこれあげます。なんだ ?HP バナナ5本くれた、ありがてえ。じゃあ次行ってみましょう。怖いからもう家から出ない。お前、毎回いい忍者。じゃあ、この三人組直していきましょうか。いや、一人ずつなんかめんどくせえな。うおーじゃねえよ、タキシ。ジムリーダータキシ、お前。まっちゃん様が助けてくれるなんて。僕、感激です。君もよく頑張った。あやぶ、あぶねえ、咳が出そうになった。これ、お礼に受け取って。そうね、まだね、若干ね、風邪治ったって言ったもんね、あれなんだよね。若干なんか、痰が絡んでるせいで、ちょっと喋りづらいんだよね。ごめんね。あ、俺フリーザーの話しかけたつもりだったのに。なんでお前なんだよ。むはぁ。戻った、ありがとう。さすが、大王星様。むはぁ。むも、違うんだね。なんで俺の時代こんな冷めてんの、みんな。助かったよ、俺にこれ、はい。あー、金くれるんだね、この3人目。おめところで M15 ちゃんは?M15 ちゃんは無事なの？いや、ごめん、今、さらわれたばっかしなんだわ。とりあえず、こいつらに話しかけてんだけど、こいつはもしかして何も特に何もくれない、もしかして。フリーザ様、顔を戻りましたね。助かった。そして、青山永瀬さんも無事でよかったですね。助けてくれてありがとうございますよ。お礼にこれをどうぞ。あ。いや、お前、フリーザ様、威厳もクソもねえな。てか、お前の方が一番格安なんで、お前も結構安いんだな、値段。ただ、あと一人誰かいるはずなんだよな、話が。あ、そっか、お前か。ぐちゆうこだっけ。あれ、ぐちゆうこだっけ、名前。あってたっけ。いえ、じゃねえよ。よかった、よかった。いや、いやみゆうこだ。そうだ、いやみゆうこだ。思い出したよ。自分で言っといてなんだけどさ、とんでもねえネーミングセンスだと思うよね。よかった、よかった。太陽星様と怪しいやつ。うわ、ここでも闇言ってくる。すげえ、ちゃんと闇言ってくる。助けてくれて、ありがとうね。でもちゃんと入れてくれるだけありがとう。うわ、何？エルフの飛躍だって。とんでもねえものもらったわ。じゃあ、早速、おっと、そうだ、M15 顔奪われてんだってね。ちょっと話しかけてみる？うわ、何言ってか全くもってわかんねえ。ん？いや、分かってるよ、いる場所。分かってるよ、さすがに。何急に久々にプレイするかって忘れてるみたいな言い方さ。そういえば、ストーリーズからね、久しぶりですね、皆さん。昨日のデトロイトはため撮りだったんでね、何気にそういうこと話できなかったけど、さて、やっていきましょうか。3つの宝石、束ねたら行き止まりか。紙に穴が3つ開いてるけど、あ、さっきね、出た宝石。はい、ポンポンと。はい、トライフォースですね。形変えればトライフォースですね。はい、ごまだれー。やったー！先に進みましょう。誰一人相変わらずこっち見ないね。悲しいよ、俺は。まあね、でも振り向きたくない時ってあるよね。信じてるからこそ振り向きたくない。ルート多いねー。どのルートが正解なんだ？三位一体どのルートなんだ？これ人生の境界線と一緒だね。人生で境界あれだね。選択肢間違えたらこっち側のルート行って最悪のルートか最善のルート行くみたいなね。いや、最悪最善の魔王になりたいの、俺は。いや、何言ってんだろうね。もうどれ行こう。上と見た！行くぞ！あー、久しぶりですね。行くよーっていうわけで、久しぶりですね。いや、そういえばみんな、今日何の日か知ってる？今日7月23日ね。おー、どうした？その前になんか話遮られた。うわー、うわー。それ、あくびって人に映るよね、よく。何なんだろうね、あくびが映るって。いやー、あくびで好感度上がるっていうのもすごいなー。いや、じいと姫何気仲いいよね。でさ、今日23日、今日何の日かみんな知ってる？そうなんだよ。今日サスケの誕生日なんだよね。ウチハサスケ。あれだよ、スポーツの方のサスケじゃないよ。ウチハサスケの方ね。うわー、なんか強そうな死神！死神ですって皆さん。皆さん死神って言ったら何を思い浮かべます？俺ね、なんだろう。コロ先生かな？死神の行動。なんかやばそう。え？ 999？ え？999、ええ、これ、まだいるんじゃダメ的なやつ、こいつ。みんなで見ねえうち、怒らされようとしてるけど、全然起きねえんだけど。
あ、これ負け犬かな、これ負け犬かな、あ、これダメかもしんないね。でもちょっと戦ってみる。あ、ダメだわこれ、まだ挑んじゃいける。あ、倒して、結構頑張ったね。いや頑張ったねじゃないでしょ、経験少ない見た目に関して。え、何あいつ、え、何あいつ、え、まさかお前もう一回死神来る。あ、違った、何だったんだあれ。え、それが悩みなんだけど、ちょっと待って、ここの点灯は全員知ってるからカットするぜ。あ、と思ったらなんか飯言わずやってる。メガフラワー、へえ、すげえ回復力。もうおじいいらなくない本当に。ん？なんかもう一個新しい技した。キツケ笛。キツケ笛を吹く。どういう効果？あ、状態異常が治るのかな？もしかして俺、あのイライラ直してるから、G ね、ずっと俺と喧嘩してたんだよ。なんか俺に嫉妬してね。恥ずかしいよね、まったく。いい年した G さんが俺に嫉妬なんでね。照れるわ、ほんと。だからね、それを直してくれたみたいね。いい技だね。てか、俺何、春風さんとは戦うの初めて。てか、またお前、人間逮捕したな。しかもなんかお前が仲悪くなってどうすんだよ。新たな被害者を出すな。ほらほら、しっかりなさい。ふふ。まっちゃんさん。いや普通に春風さん強いな。なんで春風さんで。て、こんなやつディズニーのやついたよね。ディズニーの漫画。あー、ジー、ま、全然直ってねえじゃねえかよ。何を直したのあれ。ん？峰内子が新技を覚えた。ティータイム。くつろぎのひとときで、自分と相手の MP を、自分と相手の MP が回復する魔法。相手も回復させちゃうの。使いづれえ技だな。なんか周りの雰囲気変わり始めてきたね。ちょっと周りがなんか妖艶というか、魔界村というか、宿についちゃったよ。何もねんかいしんで。ウルベア魔人兵、すごいクイズを考えたんだ。でもここには書けないよ。はぁはぁ、ま、バルス、メガーメガー、あってか、あいつはすぐ出てくる。ん？ウルベア魔人兵を好きなインポスターがこっそり見ていた。悔しい。インポスター峰内子に嫉妬した。お前、人のこと恨んでばっか、やっぱインポスターだわ。お、どうやら先は着く場所はどっちみち同じみたい。もしかしてこれハードモードの場所を選んだのかな。まあどっちみちね、この先にどうせマッチャンが M15 か。M15 がいると思うんで先進んでいきましょう。同じ敵だったら勝とう。たりげのこれ姫後ろに乗せてるし。そらあの二人がネタバレますわ。ハスの上歩くの楽しい。ブヨブヨしてていいよね。楽しいけど歩きづらいね。だね。でも歩きづらいおかげで。インナーマッスルが鍛えられるんだ。この筋肉でお前たちを仕留めるためにな。怖お前、筋肉で仕留めるってまず何？へえ、いい興味なさそうお前。あんなにこんなに言われたらね。ん？分かれ道、どちらにしようかな、インポスターの言う通り。じゃあ上だな。おや、イベントが来ましたね。あ、どうした？ああ、俺、おいおいおい、あ、これ俺いない状態で戦闘。え、ちょっと待って、主戦力いなくなるんだけど、その場合。あれ？ルベア魔人兵は？いやー、敵に襲われてるー。なんてタイミングで襲われてんだよ、お前。数多いし、こういう時限って。ん？ G の新しい技、パニッシュメント。何これ、パニッシュメントって技、どんな技？パニッシュメント、え？ザラキみたいなもん。いや、G お前、ごめん弱いとか言って、今日もレベルアップさせて体力を全開させるという新たな高等技術、すごいぞ。やるじゃないか G、俺たちがいなくてもやっていけるっていうことを証明してくれてんだね。さすがだね G。で、そこら辺に出てまさか。させないんかい、とどめ。とどめさすと思ったら期待してた俺がバカでしたよ。で、手助けアタック、えい。あ、俺起きた。ああ、元気に戻っていった。いや、これで時間経つとあれなんだ。戦いに戻ってくるんだ。何もしてないね。何もできてないじゃねえ、ごめん。何してきたんだよ。でも経験値はちゃっかりもらうんかい。みんな、そこら辺にいた G と仲直りしたいんだって。ちょっと見てみよっか。この仲直りイベント初めて見るね。そこら辺にいた G？ ひどいことして、ごめんね。いや、絶対反省してねえ。またそこら辺にいた G と仲良くしたい。じいちゃん、わしゃーも。ありがとう、ウルベアマジン。まさか、すげえ一気にムカムカ終わった。
いいねー、こういうイベントあってくれるのありがたいもんだ。ウルベ魔人兵を許した。じゃあこっち早速、こっちもインポスターもなんか馬とね、いや馬じゃない、キキキリンと仲良くしよう、いやじゃあなんかヤギと仲良くしようとしてるらしいんで、なんか物語熱い、なんか語ってね、宝箱を一心に取ろうとしてるたりとか、なんだこの絵面は、顔かこれ、あれただの独り言だった。だってこれで M1 号が行ける、いる場所に行けんのかな。おそらくここで今日は動画終わろっか。時間的にちょうど良さそうだしね。行くよーってわけで行ってみましょう。戦うの嫌だな。早いよー。何今の。うわー、お姉ちゃん。あ、来ましたね、早速。M1 号、どこなの？あっちから聞こえた。待ってなさい。すぐ行くわ。あ、なんだ、そういうイベント。まだなんだ。じゃあそこまでカットします。カット。つきましたね。一瞬だったね。カットっつったけど全然カットしてないんだよね。10秒もカット、1秒もカットしてないよ多分。あばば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 ば、どういう状況。うわー、なんだこいつ、元祖デデデ大王みたいに出てきた。なにこいつ、 M1 号ガエル、んー、デデデ大王みたいなやつ上にいるな。なるほど、このおたまじゃ、おたまんのあれか、生態ってわけかい。で、ミニ打ち込む行動。じゃあいいですね、じゃあ行っていきましょうか。 VSM1 号戦、頑固波に連続スラッシュ、強すぎ。どうだ、峰内子かっこいい。しかも褒められたんだぞ。何気にボス戦で褒められたの初めてなんだけど俺。さらに鼻息 G、 うちの戦力、ああ、インポスターお前やるね。行動回数1回増えたから実質攻撃。インポスターの扇風機26ダメージ、大きく息を吸い込む。もう一度行動、あ、強い。抹茶の行動、やべ、 G がいい力で気分がみなぎってくるんで、わしも手伝うよのスラッシュ。どれくらい軽くね、強っ。で、俺も手助け、ダブル手助けからの自分やつキュア、今さキュアを、いや噂のキュアを手助け、そんなこともあんだ。ウルビアマジンヘの行動、さらに息を吸い込む、もう一度行動。やべえ、 G が気を抜いちゃダメよ、いや気を抜いちゃダメよ、いや強っ、さすがまっちゃん。で、36ダメージ、いや普通に強いんだわな、これ。ため技強そうね。で、扇風機1、やべえ、腹がどんどん赤くなっている。エビチゴの行動、やばいやばいやばい、もう一度行動。あ、やばいやばいやばい、普通に、あ、でも大きく息を吸い込んでねえな今。いきます、ウルビアマジンヘ、まずこれスラッシュプラスアルファ強すぎ。で、9はで、インポスターの扇風機27ダメージ、ウルベマジンヘの何、機上攻撃、うおー、ナイス、45ダメージ、素晴らしい。臭い息を発して、うえー、くそ、やばそう。これ振りかけで回復せれば、うおー、まずはインポスター回復、それで G も回復で、そしてミネルチコも回復で、それで俺も回復。いや全開できちゃう、振りかけだけで有能オブザイヤーかよ。スライデイデイ、ごめん、くしゃみしたわ、分かんなかったと思うけど今くしゃみしたね。さて、ご褒美よってわけで、ちょっと鼻かましてくんない。よし、鼻かんでスッキリしてきたわ。で、大きいです、なるほど、臭い息を吐いてくるのね、大技。汗かいちゃってやーねー。おー、回復ありがたい、抹茶。いや、くしゃみが出るタイミング極悪人だったね。40の手がタフネすぎない。あー、終わった、 G の攻撃でとどめを刺した、杖でとどめを刺したね。杖ってね、杖だけに杖ってね、助かったわ、杖だけに杖立てたね。寒かったね、最後でも。なぜか468経験値、あー今一番き峰内子かな、一番経験されてるのは。特上カエルジュース、上おたまフード、いいですね。で、これで、あらあら、でも一応顔すっ飛んでたわね。村に帰ったみたいだね。そうね、よかった。はあ、うふうふう、いや、急にドライブをやめて。あなたのおかげは助かったよ。だってじゃあ、これって多分宿屋なんで、一回ちょっと今日は村に戻ったら動画終わりにしましょうかね。おっと、これはまさか、怒りを忘れる波平じゃん。私、旅する写真が波平です。撮った写真のばかり、これどうです。なんでこの臭いのシーン、しかも20ゴールド買うけどさ。なんだよこのシーン、しかも喜ばなってるし、痺れ打ちくる感じじゃ。何今の写真、いらねえよ。じゃあ村に参りましょう。ギャー、さて M15 の顔よ、元に戻れ。さあ M15 の顔がスポットはまる、素晴らしい。うもー、いや牛になるな、急にひどい目にあったわ、ほんと。おいちゃん、ありがとう、あんたもありがとうね、これあげるわ、大事にしなさい。何、ケーキ、ほーん、いちごが、なんかこれ、三条ドロッチ団のカービィで見たような覚えあるね。わからない人は三条ドロッチ団のエンディングで調べてみて。バイデカと全て取り戻した、いいですね、素晴らしいよ。
お、これで3姉妹やっと揃ったね。これでみんな助けたわね。ありがとうございました。やるじゃない、褒めてあげるわ。私の旅はおしまいね。あ、そっか、ここでお別れなのか、まっちゃんたちとも。え、これ、つぐだは M1 号ボスキャラだったの。ありがとう。いいってことで、まっちゃんが仲間を抜けた。さて、あなた旅はまだまだ続くのね。おじゃあ約束通り、道を開いてちゃう。あれ、でも開いてなかった、一回。はい。はーい。これで道開くつけて、ダディどうすんの？もう道開いてたじゃん、でも、でも。あれ、これまた立つ？同じ行動をもう一度見ろというのか。なんか前よりちょっとアップテンポになってる？ああ、相変わらず濃厚なメンツだな、おい。こっち見んな。おー、いいダンスじゃねえか。てか、この曲いいよね。なんかこの曲癖になるよね。で、これで終わりでしょ。うん、お前ら戻るんかよ。なんでお前ら戻るんだよ。ロータリー打ち打ってんじゃん、絶対。じいちゃん、いや、だからじいちゃんそのポーズ騒いだってんね。いや、すごいね。いや、まさか全員で踊ると思わなかった。いや、まさかの、なんでこのメンツ。濃厚すぎるって。いや、じいちゃんすげえアグレッシブに動けるじゃん、お前ら。てか、お前らどこでこんな踊り習ったんだよ。お前らすげえ空中滞在時間おかしいな。ん？なんか光さしたね。おー、あの光がさす方向にラピュタがあるんかな。で、あそこに進んでいけばいいということかな。あは、お元気で。無事をお祈りしています。大魔王なんかに負けないでよ。おー、ありがとう。ありがとう。いいってことよ。じゃあな。BGM すげえ鮮やかなんだけど、大樹の森。というわけで、じゃあ次回はね、このルート先進んでいきましょうか。いや、最後の踊りよかったね。あの BGM 好きだよね。癖になるわ。それじゃあ、ここまでご視聴あざした。また皆さん次回でございましょう。バイ。